問題です。この画像に写っている銀河は全部でいくつあるでしょうか？正解はおよそ1000万個。人間の目では到底処理できない数です。この画像を撮影したのは次世代の天文学を担うベラシー・ルービン天文台。ルービン天文台が捉えた宇宙の姿を超高画質の実写画像で見ていきます。南米チリの乾燥した山岳地帯セロパチョン。その頂上にルービン天文台はあります。地球の大気は星の光を歪ませるため、高所であればあるほど天体観測に適しています。また、湿度が高いと大気が不安定になって画像がぼやけることから、乾燥した場所であることも重要です。こういった条件を満たし、なおかつ人口密集地の光から十分離れているセロパチョンの山頂は、天体観測にはうってつけの場所でした。これがルービン天文台の主役、シモニーサーベイ望遠鏡。最大の強みは驚異的な解像度です。この望遠鏡は史上最大のデジタルカメラである LSST カメラを備えています。重さは約 2800kg、乗用車2台分です。その画素数はおよそ32億画素。シモニーサーベイ望遠鏡の画像を表示するには、約400台のウルトラ HD テレビを並べなくてはいけません。以前解説したアンドロメダ銀河の解像度もかなりのものでしたが、それを軽く凌駕する超高解像度です。2つ目は視野の広さ。1枚の写真で満月45個分に匹敵する面積の空を捉えます。これで撮影した10年間にわたるタイムラプスは史上最大規模の天文学動画となるでしょう。ルービン天文台の望遠鏡がこれまでの望遠鏡と決定的に異なるのは、主鏡と三次鏡を一つの表面に組み合わせたことです。この特殊な設計によって望遠鏡がコンパクトになり、迅速に観測できるようになりました。主鏡の口径は 8.4 メートル。組み立てや搬入がかなり大規模な工程となり、コロナ禍による作業の遅れもありましたが、2024年10月に望遠鏡の完成が宣言されました。ルービン天文台は一体どんな写真を届けてくれるのでしょうか。2025年6月23日、ルービン天文台は試験的な観測で得られた初の画像を公開しました。それがこちらです。色鮮やかなガスと塵の雲。わずか7時間程度で撮影された678枚の画像を合成したものです。PC に取り込んだこの画像の解像度は 25K 相当の超高解像度。データ量が大きすぎて編集中に何度もフリーズしました。この中には確認されているだけでも20を超える基地の星団や星雲が映っています。例えば右上にあるピンク色と青色の星雲は M20。地球から約5000光年離れた位置にあり、新たな星が活発に形成されている領域です。生まれたばかりの星々が放つ強い風や放射線によって周囲のガスが吹き飛ばされています。ちなみにこれはハッブルが撮影した M20 の画像。輝くガスを背景に黒い塵が星雲を切り裂いています。巨大な桃色のガスの層は M8。約4000光年先にある巨大な星雲で、地球から双眼鏡で見ることができます。成長期の恒星が大量に集まった幅数十光年に及ぶ広大な星雲です。ハッブルが撮影した M8 の画像では、分厚いガスが放射線に反応して油絵のように浮かび上がっています。ハッブルの画像をまとめた動画でも紹介しているので、興味のある方は概要欄からご覧ください。M8 の下を見ると黄色い輝きを放つ星の集団があります。球状星団の NGC6544。地球からは8000光年以上も離れていますが、数万個の星々はそれを感じさせないほどまばゆい光を放っています。ハッブルを含む複数のデータを組み合わせたのがこの画像。内部には
電磁波を放射しながら高速で回転する星の残骸パルサーが潜んでいます。 M20 のさらに上に散らばる青い恒星の集団が M21。 数十個から数百個程度の星がまばらに集まる三回星団と呼ばれる星団です。これまで紹介した星雲ほどの明るさはなく、主に小さくて暗い星で構成されています。星雲や星団がどのように生まれ、どのように成長していくのか、これは星の生涯を凝縮した貴重な画像です。ルービン天文台が捉えたのは星雲だけではありません。この画像に映っているのは、地球の近くを漂う小惑星、火星と木星の軌道の間にあるメインベルトの小惑星、木星軌道の近くにある小惑星、そして海王星の軌道の外側にある小惑星です。小さいものだと数十メートルから数キロメートルしかありません。ルービン天文台はわずか10時間程度の観測にもかかわらず、太陽系でこれまで観測されていなかった小惑星を2104個も発見しました。他の観測所で発見される小惑星の数は年間でおよそ2万個。その 10% に相当する数の小惑星をたった10時間で見つけてしまったのです。これから本格的に稼働すれば、最初の1年間から2年間の調査で現在知られている小惑星の数を上回る数百万個の新たな小惑星を発見できると予想されています。地球の近くを漂う小惑星の中には、地球や月に衝突する可能性のある危険な天体もあるかもしれません。そのため、ルービン天文台は惑星防衛の観点でも大きな活躍が期待されています。次に紹介するのは、ルービン天文台が現時点で公開している中でも圧倒的なスケールを感じる画像。およそ1000万個の銀河がこの中に収まっています。1100枚以上の画像を組み合わせて完成した25K 相当の恐ろしい画質です。ここにはおよそ5500万光年先にある地球から最も近い銀河団、乙女座銀河団も含まれています。長さ約1000万光年ほどの広がりの中に2000個以上の銀河が重力で結びついています。一つ一つの小さな明かりすべてが数億から数千億の星を持つ銀河です。白みがかったガスを持つ NGC4411 と NGC4411b、 地球から約5000万光年離れた位置にある色も大きさもほとんど同じ銀河です。両者はかなり近い距離にあるように見えますが、今のところ合体の兆候は確認できません。一方で、その上にある RSCG55 は、互いの重力が影響を与え合うほど接近した銀河です。すでに互いのガスを激しく絡ませ、円盤の形が大きく歪んでいます。画像の右側、大小さまざまな銀河が密集している領域に腰を下ろす、ひときわ巨大な銀河、NGC4261。ぼんやりしたガスに覆われた楕円銀河です。ハッブルの観測は銀河の核から2本のジェットが噴き出していることを明らかにしました。中心部にある幅800光年にわたる塵の円盤に超大質量ブラックホールが潜んでいます。画像の左側を見ると、さらに巨大な銀河が煌々と輝いています。M49、直径15万7000光年、2000億もの星を抱えた巨大な楕円銀河です。NGC4261 と同じようにはっきりしたガスの構造はありませんが、乙女座銀河団の中でもひときわ存在感を放っています。全体的に黄色いのは恒星のほとんどが太陽より古いからです。M49 で最後に大規模な星の形成が起きたのは、太陽系が生まれるはるか昔の約60億年前。すでに成長期を終えた老齢の銀河です。1000万の銀河を捉えただけでもとてつもない成果ですが、ルービン天文台は今後10年間でおよそ200億の銀河を撮影します。ルービン天文台がハッブルやジェームズ・ウェッブと肩を並べて天文学の歴史に刻まれることは間違いないでしょう。
ルービン天文台の役目は夜空をただ切り取るだけではありません。ルービンの名はダークマターの存在を初めてはっきりした証拠として示した天文学者ベラ・ルービンが由来となっています。確かにあるはずなのに捉えることができない未知の物質ダークマター、そして宇宙を膨張させているダークエネルギー。これらは宇宙の約 95% を占めており、現代宇宙論では説明できない正体不明の概念として科学者を悩ませてきました。ダークマターとダークエネルギーの解明はルービン天文台に課せられたミッションの一つです。そして太陽系で未だに存在が疑問視されているとある天体の発見も期待されています。幻の第9惑星プラネット9。公転周期が地球時間の1万年から2万年に及ぶ太陽系の果てにちらつく未知の惑星です。プラネット9は地球と太陽の距離の700倍も遠くにあると言われており、地上の望遠鏡で観測することはできませんでした。しかし、ルービン天文台の観測能力をもってすれば十分可能だと言われています。惑星天文学者のミーガン・シュワムは、プラネット9が実在する場合、それを発見するか間接的な証拠をつかむのは1年から2年あれば済むと述べました。冥王星が9番目の惑星の座を追われてから間もなく20年目。太陽系が再び第9惑星を迎える日はそう遠くないかもしれません。